皆さんこんにちは。イラスト役のアイです。まずはこの動画の構成についてご紹介をします。はじめにこれまでのあらすじを挙げています。次にイラスト役本編。原文の後に現代語訳とイラスト役が流れます。イメージを沸かせながら古文速読の目線を鍛えていきましょう。さらに本日の重要語語、また文法や知識についても解説をしています。では早速行ってみましょう。今回は第4条夕顔の第16話です。霧壺邸の第二巫女として生まれた光源氏でしたが、進化に降格した後、満たされない恋に渇望し、様々な女性と関係を持っています。第4条夕顔の巻は光源氏17歳の出来事。6条の宮住所に化粧し、関係を持ちますが、5条の夕顔の屋敷にも興味を持ち始めています。では、この後の展開、行ってみましょう。霧の糸深き明日。痛く、そそのかされたまいて。ねぶたげなる景色に打ち嘆きつつ入れたもう、十条のおもと見越し一軒あげて、立て祭り送りたまえとおぼしく、御貴重引きやりたれば、御頭もたげて見出したまえり、潜在のいろいろ乱れたるを、杉がてに安らいたまえるさま、下に類なし、牢の肩へおわするに、十条の君お供に参る、紫陰色の檻にあいたるらのも、鮮やかに引きゆいたる腰つき、たおやかに生めきたり、お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要語語はこちらです。また、文法事項はこちらです。前回は6条の宮住所へのよがれのお話でしたが、この日は彼女のところへ泊まったようですね。秋の霧が濃く、とても風情のある潜在の様子に、源氏はふっと足を止めます。そこへ6条の宮住所の次女である中条のおもとが、つつましく思考している様子です。この女房は女主人への気の利かせ方も完璧で、とても素敵な女房のようです。さて、今回は古文常識女房のお話。女房というのは平安時代では女官のことを指します。現代のように妻という意味で使われるようになったのは、三のように女性一般として用いられることが増えてきた
ことです。古文で女房と出てきたら、基本的に1か2のようにお月の次女といった意味で用いられています。今回中将のおもとという名前が出てきましたが、おもとというのは女性を指す言葉で、要するに中将という名前の女房のことです。実はこれ単なるあだ名で、おそらく彼女の身内に中将の官職についている人がいるため、そう呼ばれているにすぎません。身分のあまり高くない女性はこのようにあだ名で呼ばれることが多く、名前は後世に伝わっていません。ご存知、清少納言や紫式部も女房として宮中に仕えていた女性で、これらの呼び名も単なるあだ名であったことを知っておきましょう。今回はこの中将に対して光源氏がちょっと心ときめかしていますよね。あれ、中将のおもとって源氏の恋人である六条の宮住処の女房じゃなかったっけ。そうなんです、源氏物語において光源氏は自分の妻や恋人の次女によく手を出しているんです。光源氏だけでなく、遠野中将も次弟の女房にちょっかい出していますしね。平安当時は女房に手を出すことは結構頻繁にあったようです。平安時代って高貴な女性はほとんど男性の前に姿を現しませんでした。なので普段面と向かって接したり軽口を聞いたりするのは女房の方が多いですよね。そして彼女たちの知性やセンス、美しさに心ときめくこともあると思います。少年にさえも手を出す時代なんだから、女房にも当然のように手を出していたでしょうね。ところで源氏物語の作者紫式部も宮中の女房でした。一条天皇の妃である中宮少子に仕えており、同じく一条天皇の妃である中宮定子に仕えていた清少納言とライバル的な存在としてよく取り上げられますよね。ちなみに中宮定子は中野関白家の長男藤原道隆の娘で、中宮少子は五男坊の藤原道長の娘です。道隆の死後、道長の権勢はどんどん上がっていきます。源氏物語はその道長の権勢を象徴したものだという説もあります。もちろん道長も知性豊かな女房である紫式部にも確実に手を出していたでしょうね。2024年1月から NHK で放送される大河ドラマ光る君へは、そのあたりの恋愛事情もフォーカスされているでしょうから、いろいろ想像できて楽しみですよね。さあ、今回も第4条夕顔からのイラスト役でした。第1条切り壺からここまでの再生リストは説明欄のリンクに貼ってあります。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。最後までご覧いただきありがとうございました。何かお気づきのことがあればコメントいただけたら嬉しいです。それではまた。